早速ルックブックをやっていきたいと思います。ちょっと前髪をね今日は薄くしてみました。最近はストレートにハマってるのでずっとストレートです。めっちゃ楽。まず1日目のコーデはユニクロの青のねハイネックにパンツはちょっとグレーっぽいものを合わせました。全身はこんな感じです。このね青のハイネックはこちら赤もこの前のユニクロザラルックブックで着てました。このねユニクロのハイネックの着心地が最高すぎて今回2色追加で買っちゃいました。私これ L サイズを着てるんですけど、私本当に腕が長いから L で腕ちょうどいいんだよ。あんまりこう体を強調するようなあのピタって感じに着たくなくて、まあ、なんかよく太ったりするんでこの二の腕のゆるさとかこの胸周りとかなんかそれがめっちゃちょうどよくて L が私は一番好きです。で着心地も最高なの、もう超気持ちいい。なんか首が詰まってるものとかきつめなものってなんか気分悪くなっちゃうからこれぐらい緩い方が好きです。最近は青がねブーム来てるのであの青いいなと思って青追加しました。ちなみに赤は名古屋の店頭ではもう売り切れてました。だからネットにもしかしたらあるかもしれないんで、まあ、でも赤も可愛いけど青もめっちゃ可愛いです。でちなみに L はあの店頭ではほぼなかったんでなんかやっぱ L が人気なのかもしれないです。 S サイズでこんな感じのゆるさです。もうちょっと緩めがいいなって方はあの普段のサイズより1個ぐらいワンサイズ上げた方がいいと思います。なんかいろいろ種類があってあのちょっとあのスーツっぽく感じるような見た目だったので、まあ、私的にはこの色が一番なんか合わせやすいかなと思いました。お仕事の時とかにグレーとかスーツに合わせて着るのもいいなっていう感じでした。それぐらい結構きれいめなパンツです。色がめちゃめちゃ可愛くてお気に入りです。今日はオレンジメイクであの、まあ、ちょっと冬っぽい感じのメイクにしてみました。で、このコーデにはやっぱりシンプルだからアクセサリーでピアスとかで印象を華やかにしたいので大きめなピアスを合わせました。アクセとかもねタグつけておきます。では次、はい、2日目のコーデはアンジュのワンピースを合わせました。全身はこんな感じです。アンジュは私がディレクターをしているブランドなんですけど、今回はあのちょっとね甘めで可愛いワンピースを作りたかったので特別にクリスマス限定で販売をしました。もうねめちゃめちゃ理想な形ができて本当にもうお気に入りのワンピースです。特に形にこだわって作ったのであのもうシルエットが本当に可愛いんです。腕と肩もね、まあ、若干ボリュームを出して、であとこのお腹周り胸から下じゃなくて胸のねちょっと上の方から下にかけてボリュームをねこう出すことによってスタイルがよく見えるような形にしました。足がね長く見えます。私も足が気になるけどミニは履きたいっていうことで足が綺麗に見えるものをいつも出してるんですけど、もうなるべく細く見えるようなデザインにしてます。158センチでこのぐらいの丈です。膝ちょっと上ぐらいですかね。そんなに短すぎないです。この襟は外せるようになっててこんな感じで脱ぐとまたね印象が変わったちょっとすっきりした感じになります。襟を外したことによって首元がねちょっと寂しくなったので、こうやってネックレスをねつけてあげるとめっちゃ可愛いです。可愛い、やばくない今この感じ、めっちゃ可愛くない可愛い。でピアスはパールのピアスにしました。
ちょっとパールでより可愛らしさを出しましたね。でこの華奢のネックレスが可愛いです。シルエット可愛すぎ。でこのさ生地もねめちゃめちゃ可愛いの。もうやばくない？ここはね生地を変えて腕のところは作ってます。襟を取ると後ろはここにボタンがついてます。でちょっとここがね開くようなデザインにしてます。今日はね女の子っぽいワンピースなんだけどちょっとロングブーツで、まあ、ちょっと強さを足して甘めに寄せすぎないようなコーデにしました。ちなみにね2色展開で赤もあるのでちょっと後でね着たいと思います。私の推しは絶対的に赤です。本当に可愛いの。はい、次3日目のコーデはこのねザラの手編み感のある白のニットに、ミニスカートを合わせました。もうこれはガーリーにちょっと寄せたくてカチューシャしたり、あとこのミュウミュウのちょっともう本当にザ女の子って感じのピアスをしました。全身はこんな感じです。このニットはまあ当たり前なんですけど透けるので私は今キャミを合わせてます。ヒートテックとか入れてもいいけどちょっとなんか暗く、なんて言うんだろう、この若干黒いのが下から見えるなっていう感じはありますね。私は骨格ナチュラルでクロップド丈にハイウエストのパンツが一番スタイルがよく見えるからパンツ合わせのことも考えてあんまりこの丈が長くないように S サイズにしました。ミニスカート合わせてこんなぐらいの丈感です。おへそぐらいですね。クロップド丈っていうわけではないんですけど、まあ、M よりは短かったです。もうかなり分厚めなニットです。このねスカートはハイウエストなのでインして着てあげてもめっちゃスタイルよく見えると思います。これ購入した時試着するのがちょっと面倒くさすぎて XS にしたんですけど、なんかザラの XS ってものによってはすごいきついかったりするから大丈夫かなと思ってたんですけど結構大丈夫でした。私の今まで履いてきたザラのスカートから考えると割と大きめな XS でした。はい、バッグはね最近テムでねお買い物をしたのでそのねバッグを合わせました。可愛いよね。このブーツがもうめちゃくちゃ可愛くて去年から履いてて大好きなんですけど、ネットとかにはある安くなってるのでもしね欲しいって方がいたら見たら多分あると思います。はい、次。はい、ちょっと暑いこんなコートを着ているのでめちゃめちゃ暑い。はい、4コーデ目はちょっとかっこいい感じにしました。これがさっき言ってたユニクロのハイネックの2色目、まあ、赤合わせると3色目の色です。全身はこんな感じです。このボーダーはね黒が太めなんだけど白が太めのやつもありました。で私白が太めのやつは結構家のもので持ってるから黒が印象的な方にしました。このコートはねだいぶ前のルックブックで紹介してて、まあ、ブランドさんとかは書いておくので見てください。で、もちろんこれもサイズは L です。めちゃめちゃちょうどいいし着心地最高です。ボーダーってなんだかんだね必要ですよね。今回私が一番見せたかったのはこちらのシールムリンのブーツです。めちゃくちゃ可愛くない？もうこのブーツが可愛すぎてもう即購入しました。可愛い、やばくない？じゃん。このブーツさちょっと重そうに見えるんだけどもうめちゃめちゃ軽くてもうすっごい歩きやすいし、やっぱなんかね素材がもちもちしてるからか裏がね結構もちもちしてるんだけどめちゃめちゃあったかいです。癖はこんな感じでちょっとね大人っぽい感じにしました。はい、では次5日目のコーデはアンジュのねワンピースの赤を合わせました。じゃーん、赤どうですか？私どっちが似合うと思う？私個人的には赤が大好きです。オフホワイトとブラックの2色にしようとしたんですけどやっぱりどうしてもクリスマスシーズンだし赤が作りたいと思って赤を作ってみました。めっちゃ可愛くない？絶対クリスマスに着てほしいです。今回襟なしで着てみました。全身はこんな感じです。
な感じでね、簡単に留めたり外したりできます。はい、かわいい。襟つけてもかわいいよね。襟と袖だけ生地を変えて作ってます。後ろの襟はこんな感じになってます。セーラー服みたいでかわいいでしょ。今回はロングブーツじゃなくてショートのブーツを合わせて、ちょっとかっこいいに寄せるんじゃなくてガーリーな感じにしました。私はどっちかっていうとショートブーツ合わせの方が好きです。このさ、赤じゃなくてワインレッドな感じがめちゃめちゃ可愛いですよね。それに合わせてブラックのシャネルのピアスを合わせました。はい、では次。はい、6日目はカジュアルな、ね、ゆるゆるなコーデにしました。私はガーリーもカジュアルも、まあ、綺麗め以外大好きなので、まあ、こんな感じでゆるめなファッションも好きです。全身はこんな感じです。このね、もうめちゃめちゃお気に入りなアンジュのトレーナーです。はい、アンジュのキャラクターの猫ちゃんがついてます。動画にね、たくさん出てくるので、まあ、知ってる方もいると思うんですけど、私の猫ちゃんのピケとグニと私を合わせたあのデザインの猫ちゃんになってます。めちゃめちゃ可愛いの、この子たちが。ポップアップに来てくださった方はステッカーをね、持ってると思うんですけど、もう本当に可愛くて、もう大好きなキャラクターです。これはユニセックスで SL あって、私は S が好きです。 S でこの感じの、まあ、ゆるさですね。もう私はダボダボできるより、まあ、S の方が、まあ、ちょっとぴったり感あって好きなので、まあ、コーデも組みやすいのでこっちにしてます。で、女の子はすごい分かれるんだけど、ポップアップ来てくださった方は L を買う女性の方が多かったです。で、男性の方でも178センチの方とかでも、L サイズは普通に着れてました。だからペアルックとかで着るのもおすすめです。 あと聞いてほしい、これ裏起毛なんです。こんな感じでモコモコしているので、冬でも今の時期でもあったかいです。 L の動画はここに貼っておきます。まあ、着た感じこんな感じです。で、私昨日この S を着てたんですけど、まさかのコートを忘れてこれだけで過ごしてたんだけど、夜まで全然寒くないの。もう裏起毛って最強だから、この冬にめちゃめちゃ大活躍で、このニット帽はユニクロのこのね、コラボのものになります。可愛くない？このチラッと見てる目が可愛い。合わせてたスニーカーはニューエラのハイカットのものになります。これは韓国で購入しました。カロスキルのニューエラー、なんかもうなかった気がするんだよね。潰れてた気がするけど、カロスキルで買いました。この可愛い可愛いポーチの中からこのぐらいのシンプルな、ね、エコバッグが登場します。可愛い、スーパー行く時とかに使いたいと思います。こういう可愛いもの買うとテンション上がってこう持ってきたくなりますよね。あとこの靴下もあります。めっちゃ可愛くない？これと、あとこのハイネックもあります。可愛い。で、これカシミヤ 100% なんで、もう着心地が最強。もう触り心地ももうやばいです。で、後ろにね、このリボンちゃんがついてます。こんな感じのゆるゆるコーデです。デニムはここにスリットが入ってます。はい、次、ラストね、7コーデ目はもうちょっとね、私がどうしても紹介したかった2点を合わせました。そう、いっぱい紹介したいのありすぎて7コーデじゃね、全然収まりきらなくて、もうね、日が暮れてこんな暗くなっちゃいました。ごめんなさい。でもちゃんと見えると思うので、ちょっと急いで紹介したいと思います。さっきのブーツと一緒のシールームリンさんのあのピンクのなんかもしゃもしゃの、もうめっちゃ可愛いコートです。これもブーツと一緒に注文しました。超可愛くない？こんな感じのシルエット、はい、これはね、小さい方のサイズにして、まあ、こんな感じのゆったり感なんですけど、1個大きいサイズとめっちゃ最後まで迷って、結局まあなんかデニムとかに合わせるんだったらこんぐらいの、まあ、ちょっと短い丈の方がいいかなっていうことでこっちにしました。はい、でピンクもそんな派手すぎないピンクで、あの肌なじみがすごく良くて、デニム合わせにめっちゃ最強です。まあ、またこれもいつかね、インスタで紹介したいと思います。ピアスはね、2回目の登場になるんですけど、こちらの大ぶりなものを合わせました。
このワンピもアンジュのものでめちゃめちゃ人気だったので再販したカーキのワンピースです。全身はこんな感じです。ここから切り返しされてて、ここはね空いてるデザインになってます。こんな感じで、これが可愛いです。でもめちゃめちゃシルエットも綺麗なので、もうめっちゃ着痩せします。このカーキの色がドタイプすぎてもう超お気に入りです。これも確実に着痩せするように作ってるので、もうすごくねシルエットもめちゃめちゃ綺麗です。もうね見てもらえれば分かると思うんですけど、もう超もうめちゃくちゃ綺麗にしてます。綺麗めな形はしてるんだけど、さ綺麗めじゃなくて、そこにちょっとおしゃれ感とかモード感を入れた感じ。はい、ちょっともう暗さが限界をきました。すいません。はい、こんな感じで私の1週間コーデでした。皆さんはどのコーデが好きでしたか？コメントでたくさん教えてください。はい、ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録と高評価ボタン、コメントもお願いします。